さんこんにちは、エティックの監督の村田です。はい、本日は練習ブログとなります。で、マックスフライをね、前回動画出したんですけど、この前は 100m スタンディングからね、立った状態からのスタートで10秒00手動ですけどね、結構いい記録出せたので、今日はね、ブロックを使ってちゃんとしっかり加速局面うまく走れるか、ここを確認して今週末の試合につなげたいと思っております。はい、それでは早速練習いってきます。今日もめちゃくちゃいい天気です。こんな感じ、超絶いい天気ですよ。さあ、明後日ね、大阪に出発するので、まあ僕はね、試合も前日とか練習しないので、今日が最後の練習日となります。よいしょ、逆行、よいしょ、練習が終わりました。 30m をね、2本マックスフライで確認しました。はい、でやっぱりね、このマックスフライね、すごい走ってて気持ちいいんですよね。やっぱりね、このクッションが入ってるせいか、やっぱ弾む感覚がすごいあるので、やっぱり走りやすいです。まあ、ただ1本目の動画はちょっと失敗しちゃったんですけど、足がね、ちょっと早く回りすぎてしまって、最初の 10m ぐらい、それで一歩一歩がちょっとちっちゃくなってしまったんで、このマックスフライの良さっていうのが全然出ませんでした。で、ちょっとタイミングもずれてしまったので、ちょっと空回りしてる感じがありました。で、2本目はそれを修正して、一歩一歩少しタイミングをちょっとゆっくりめ、まあゆっくりめっていうほどのゆっくりじゃないんですけど、ちょっと自分の中で一歩一歩気持ちに余裕を持って出ました。まあ、そうするとね、 30m の歩数も18歩ジャストぐらいでいけましたので、1本目は 18.5 ぐらいかかっちゃっていたので、少しね、ストライドが伸びてる感じはあります。なんで、このマックスフライは、やっぱり一歩一歩ね、焦らずに、しっかり一歩一歩進んでいくっていうような感覚があるのかなと思いました。
で試合でもね、ただね本当にこれ試合ってそれがすごい難しくて、やっぱり8人で走るんでバーってみんなで競い合うので、どうしてもね足を早く回してしまうと言いますか、そういう、まあ、力んだりするとそういうことになってしまうので、まあ、本番そこへ気をつけながらね、一歩一歩しっかり進んでいく、しっかり一歩一歩走っていくんだっていう気持ちで、中間から後半にかけてグッと伸びていくイメージで走っていきたいと思います。はい、それでは全日本実業団このマックスフライちゃんと一緒に頑張っていきたいと思います。はい、それでは本日もご覧いただきありがとうございました。バイバーイ。頑張ります。